どうしたんだ？いいのよ。このままでいいのよ。おーい。友達なんていらない。なあ、大丈夫か？なんか顔色悪いけど。なんなのあんた。え？いや、俺はただ。近寄らないで。けがらわしい。けだもの。それに、話しかける許可を出した覚えはないわ。私と話したいのなら許可を取りなさい。そして今すぐ私から離れなさい。半径1メートル以内に近づくことを禁ずるわ。意外と近いな。うるさいわね。だから話しかける許可は出してないわ。じゃあ話しかけてもいいか？ダメよ。どっちだよ。半径5メートル以内、息をすることも禁ずるわ。瞬きも禁止よ。その瞳に私を映すことを禁ずるわ。いい？わかった。わかったのなら私の瞳を見て誓いなさい。だから俺は。はあ？私の存在を記憶することも禁ずるわ。忘れるんじゃないわよ。だからどっちなんだよ！って言っちゃった。俺何も悪いことしてないのに。ま、元気ならそれでいっか。あれ、リッピョンだ。あ、朝日さん。どうした？サキさんがそろそろ集まりましょうって。え、なんか早くないか？それでは駅前広場の方で待ってますね。うん、どうしたんだろう。おい、どうしたんだ？気が変わったのよ。やっぱりみんなで探しましょう。はあ、おい、ヤマト、どういうことだ？いっぱい探したわね。ですね。どこがだよ。ま、いいじゃねえか。いや、よくねえよ。なんでメイド喫茶の支払い全部俺なんだよ。だって年長者だし。つか、ゲーセンもだよ。お前ら本当は小銭持ってるんだろ。かわいいぬいぐるみいっぱい取れましたよ。どさくさに紛れて何度も10番くじやらせたのは誰だ。あんだけダブってりゃ少しくらいもらったっていいだろ。はあ、俺の今月の生活費が。それにさ、どこにも妄想の新色はなかったじゃんか。まあ、たまにはいいじゃない。リュウ、とっても楽しかったです。まあまあだな。てかお前らさ、俺を慰めたいなら自分で金払えって。今日だけの特別サービスよ。それじゃ次はどこへ行こうかしら。だから話聞けって。もう夜遅いですし、閉まっちゃったお店も多いですよね。もういいや。確かに人も減ったな。まあ、秋葉の夜は早いからな。居酒屋とか飲み屋系はまだまだ空いてる時間だけどさ。朝日さん、お酒は二十歳からですよ。お前らのせいで飲みに行く金は残ってません。やっぱり秋葉原って飲み屋さんも個性的なのよね。ああ、最近は普通の居酒屋も増えたけど、変わった飲み屋も結構あるかな。吸血鬼バーとか忍者居酒屋とか、それこそ男の子バーとかさ。おい立花、まさか男の子バーの常連じゃないよな。趣味じゃねえって。男の子バー？なんだ、知らないのか。男の子っていうのはって、あ！どうしたんですか？やっぱりそういう趣味か。だから違うって。行きたかった場所を思い出したんだ。あら、朝日のおごりかしら。ありがとうございます。まさか男の子バーじゃないよな。
多分違うと思う。多分だけど。多分ですか？いやまあ行けばわかると思う。確か裏通りだったような。裏通りって一体どこへ連れて行くつもりよ。まさか私たちを呼ばせて。あーもういいから黙ってついてきてくれ。で店の名前は？裏通りにあるバー、スミレのエデンだ。セーブポイントです。忘れずセーブしましょう。いらっしゃい。そろそろ来る頃だと思っていたわ。どうもみんなで来てくれたのね。嬉しい。ちょっと朝日、どういうこと？いや実は昨日道でばったり知り合って。それでさ。男の子って年じゃねえぞ。あら失礼な坊やな。これでも永遠の14歳なのよ。とってもキュートでピンクなお嬢ちゃんね。ありがとうございます。もう一人のピンクちゃんは隠れちゃうなんて恥ずかしいのかしら。え、ほら出てきていいのよ。どうせこの時間はあんたたちで貸し切り状態だから。どうしてオイラのことがわかるっち？近くで見るとよりキュートね。食べちゃいたいわ。どうしてピン君も？もうそんなに警戒しないで。私はあんたたちの敵じゃないわ。ま、信じるか信じないかは任せるけどね。朝日ちゃん、どうして俺の名前を？私好みの男の子だからよ。ヤマトちゃんもどう育つか将来が楽しみね。俺のことまで？どういうことか説明してもらえませんか？もうさきはせっかちさんなのね。リユ何か言ってあげて。リユたちのことまで？このバーにはね、いろいろな情報が集まってくるのよ。だから私は情報屋ってところかしら。情報屋だ。だからってそれとピン君のことは関係ないです。あなたは妄想を認識できるんですか？あなたじゃなくてアケミ、アケミエクスタシアよ。ハーフなんでしょうか？男と女の名。聞こえなかったことにしてあげるわ。で、そろそろ緊張を解いてくれないかしら。私も困ってるのよ。ここ最近の繰り返し続ける毎日にね。それじゃやっぱり妄想を。毎日同じ売り上げじゃ商売にならないわ。だからあんたたちには期待しているのよ。調べさせてもらったわ。あんたたち妄想を壊して回っているのよね。どうしてそれを？私はね、秋葉の情報屋なの。当然チェックもしたくなるわ。だってお客さんたちが噂してたのよ。可愛い女の子が秋葉を奔走してるって。可愛いだなんてそんな。おーい。可愛いは正義よ。だけどさき、あんたずいぶん妄想に詳しいみたいじゃない。え、それはさきは特別な存在なんだっち。特別ね。まあ今この店は5年とちょっとだけど、それでもいろいろな話を知っているの。レアなフィギュアの入荷情報だったり、どのお店のどのメイドに彼氏がいるとか、
掘り出し物のパソコンパーツの取り扱い店や違法ロムを製造している業者なんかも。それとピンクマントの妄想請負い人の話までね。カノンのこと知ってるんですか？やっぱりそれが知りたかったらね。いいわ、教えてあげる。根も葉もない噂話よ。あくまでも都市伝説の延長線でしかないわ。友達のお兄さんが見たとか、いとこのクラスメートが出会ったとか。だけど出会うことができれば素敵な妄想の世界へと案内してくれる。そんな夢のような存在よ。うさんくさい話だ。確かにうさんくさいといえばうさんくさい話よね。それじゃあカノンさんは実在しないってことでしょうか？私は怪しいと思うわ。ここ最近妄想の侵食が増えているのは事実。そして妄想の侵食に比例してピンクマントのカノンちゃんの噂が広がり始めた。やっぱり妄想の侵食はカノンと関係しているの？本当に存在していたらの話だけどね。さ、今日はもう遅いわ。ここから先は大人の時間。子供は帰って寝なさい。聞きたいことがあったらいつでも遊びに来てちょうだい。歓迎するわ。ああ、どうも。それじゃ、またね。って、まだお代をもらってなかったの？ああ、金ならこいつが。おい、ヤマト。冗談よ。お代の代わりに一つ教えてもらえるかしら、ピンク。あんたは何者なの？ピンクは私の大切な友達です。由緒正しき使いマッチ。どこで出会ったのかしら？初めて迷い込んだ妄想宮です。もう1年も前、地元にいた時の話ですけど。なるほどね。ピン君がどうかしたんですか？ううん、ただの好奇心よ。教えてくれてありがとう。それじゃ、今日はここまでにしましょう。明日も頑張らないとよね。カノンちゃんの情報が入ったら真っ先に教えるわ。あんたたちのこと応援してるわよ。あ、来た。おはよう。これで皆さん揃いましたね。なんでいつもニートが最後なのよ。ニートにだっていろいろあるんだよ。それにさ、俺は重大なことに気づいてしまったんだ。カノンについて何か分かったの？もっと重大なことだ。カノンさん以上にですか？ああそうだ。今日も昨日も明後日も今のところずっと日曜日じゃん。つまりさ、俺を含めお前ら全員ニートと一緒だ。はあ？少しでも期待した私がバカだったわ。リュウたちもニートならこれからは遅刻の言い訳に使えませんね。はっ、墓穴だな。さあ、ニートはほっといて、そろそろ本題に入ろうかしら。ん？本題って？アケミさんからのメール見てないの？レディオ会館よ。悪いな、これが俺のやり方なんだ。あ、ちょっと待ちたまえ。どうしたんですか？いや、そのちょっと困ったことがあってね。困ったこと？僕はそこのカードショップの店員なんだけどさ、最近マナーの悪いカードゲーマーがいてね、今逃げていったのもそのうちの一人なんだよ。他のお客さんに迷惑ばかりかけているんだ。なんで出禁にしないんだ？出禁にしたいところだけど、彼もお客さんには変わりないんだよね。そっか、そうですよね。カードゲームなんてガキの遊びなのによ。マナーが悪いとか、かっこ悪いやつだな。
そういうお前だってカードの一つや二つ集めてたろ。集めてねえ。はいはい。だけどそんなカッコ悪いやつ見過ごすことはできねえな。お、急にどうした。別になんでもねえよ。だけどそいつのせいで秋葉原のカードショップが困ってんだろ。変な妄想でもされたら面倒だからな。あ、そういうことか。おい、お前。僕のことですか。俺がそいつを注意してきてやるよ。本当かい。それは助かるよ。それじゃ行こうぜ、立花。行くってどこにだよ。中央通りのカードコレクションあたりだろ。お前詳しいな。あ、どれか欲しいっち。二つ名を名乗るっち。コレカショップ。困ったな。ヤツの被害に遭ったのか。ヤツ。ああ、やつだよ。いるんだろ、ゲームマナーの悪いやつが。そうそう、そうなんだよ。ついさっきも小学生を相手に大人げないプレイをしてたんだ。子供たちも泣いちゃうし、困ったもんだよ。純粋な小学生を泣かすなんて、ますます救いようのねえやつだな。ヤマト、何盛り上がってんだ。妄想を食い止めるためだよ。それじゃ次にそいつが行きそうな場所は裏通りのカード寺だな。やっぱりお前詳しいな。ああ、どれか欲しいっち。二つ名を名乗るっち。休憩ポイントっち。おいらは疲れたっち。妄想球に入るっち。どいつもこいつも雑魚ばかりだな。カードゲーマー名乗るなんてバカじゃねえの。ヤマト、あいつだ。で、あれ、ヤマト。まともなレアカードくらい持っとけって。デッキ構成もダセーし、マジでセンスねえよ。おい、お前。あ、なんだこのガキ。俺はガキじゃねえ。中学生はガキだっつの。だから俺は高校生だ。マジで中学生にしか見えなかった。ごめん。で、中学生が何のようだ。だから俺は高校生だ。ヤマト落ち着けって。大丈夫、お前は中学生に見えるから。おい立花。ああごめん、ついじゃなくてそこのお前、いろいろな店を荒らしてるんだってな。俺はただカードバトルを楽しんでるだけだ。そうじゃねえだろ。カードゲームってのは一人で楽しむもんじゃねえ。対戦相手がいて初めて成立するんだよ。だからこそ二人で楽しむもんじゃねえのか。たとえ相手が小学生だったとしてもな。はあ？なんで俺がそんなこと言われなきゃなんねえんだよ。俺の相手になりもしない弱い連中が全部悪いんだよ。だったら俺と勝負だ。ヤマト？おい、本気で言ってるのか。中学生風情がこの俺に勝負を挑むなんてな。無駄口叩く暇があるならさっさと準備しろ。いいぜ、相手になってやるよ。覚悟を決めろよ。バトルスタンバイ、レディーファイト。まずは俺のターンだ。ダンテを召喚、アサルトシフトでターンエンド。甘いな。俺の手札にはすでに4枚揃っている。何の話だ。いいからさっさと進めようぜ。俺はマシンアームをディフェンスシフトでエンドだ。なんだよそのクソ雑魚カード。場のダンテを生贄に深淵の君を召喚だ。知ってるか、この深淵の君を。初版の印刷ミスによる10万円のレアカードだ。だからどうした。
深淵の君のイグニッションスキルを発動。これでお前のライフは残り30だ。30もあれば十分だろ。強がってられるのも今のうちだろうな。これで俺はターンエンド。さっさとカードを引けよ。もう引いたぜ。そして俺は引き当てたみたいだな。何を引いたか知らねえが、この状況を覆すなんてありえないね。俺はこのカードを召喚する。まさか、それは召喚東霊王の右手。嘘だろ。そして東霊王の右手のイグニッションスキル発動。俺はもう一体このターンで召喚する。召喚西霊王の左手。そしてさらにイグニッションスキル発動。召喚南霊王の右足。さらにイグニッションスキルを発動。そんなまさか、さっき言ってた4枚って。召喚北霊王の左足。イグニッションスキル発動。そして最後にこいつを召喚する。そう、霊王の心を。バカな。これで俺の場には5枚のカードが揃った。そして勝利条件すらも揃った。リンクコンボを発動。禁じられたクローディアを召喚だ。信じられない。知ってるだろ、クローディアのイグニッションスキルを。知っている。クソ、やめてくれ。やめねえよ。クローディアのイグニッションスキルを発動。行くぜ、完全なるデイブレイク。その効果は完全なる勝利だ。バカな、この俺が負けただと。なあ、お前さっき言ったろ、弱いやつが悪いって。クソがー。俺の勝ちだ。やっぱり詳しいじゃん。ちげえよ。はいはい、それじゃ電気街口のカードクイーンダムに戻ろうぜ。どれか欲しいっち。二つ名を名乗るっち。セーブするっち。上書きに気をつけろっち。君たち、ちょうどよかったよ。どうしたんですか？ほら、マナーの悪い彼なんだけどさ、さっきお店に来て謝罪をしてたんだ。謝罪を？なんでも、僕はもっと強くならなきゃいけない。次は絶対に勝つ。だから、練習相手をしてほしいって。ああ、そういうことか。いや、不思議なこともあるもんだな。それはですね。それなら、よかったじゃねえか。さっさと行こうぜ、橘。いいのか、大和。だってお前が勝ったから、あいつは。誰の話だよ。奴は罪を認め、謝罪した。たったそれだけの話じゃねえか。